ので、はい、皆さんしっかりあの水分を取りながらイベントをお楽しみくださいね、はい、気をつけてくださいね。あとあのビールはね水分ではございませんから、ますからね、お他の皆さんはあのビール飲まれるのももちろんいいんですけど、しっかり水分を取って試合をお楽しみください。お願いします。では最後に私たちからツイッターのお知らせです。はい、アットマークマリンズアンダーバーイベントの、私たちのツイッターをぜひフォローお願いします。よろしくお願いします。はい、今日は麦穂が担当しています。はい、今日は麦穂ですね。はい、瑞希といえば麦穂が結構仲良くしてると思うんだけど、はい、はい、どうですか、なんか麦穂に何か一言ありますか。麦穂麦穂に何か一言、何か一言どうですか。いや、そうです、麦穂はいつもあの髪のアレンジが上手で、すごいよね、はい、たまに私の髪もあの編み込みとかしてくれるので、本当にありがとうと言いたいです。ありがとうと言いたい、言ってください、直接会議。そうだね、言えるよね。はい、じゃあそんな、はいね、気持ちも込めて、気持ちも込めて、麦穂の真似をさせていただきます。気持ちを込めて、感謝の気持ちを込めて真似をするんですね。感謝の気持ちを込めて真似をするんですね。はい、感心ですね、じゃあお願いしていいですか。はい、じゃあのいつも麦穂は、はい、あの髪を巻くとき、まあ、大体隣にリカが座ってるんですけど、はいはい、あの縦面のリカですね、うん、はい、まあ、リカに向かって、うん、あとじゃあリカだ、リカです、リカです、リカです、想像つく、大丈夫ちょっと無理あるね、どんだけ違うものかな、はい、だからあの、まあ、巻いてます、巻き終わりました。リカーリカーに後ろ巻き切るいつもやってます、リカは、はい、それをやってます。あの口元もちょっとね見てほしいです、はい、皆さんね、はい、今すごい似てました、巻き切るってすごい上手ありがとうございます。これね、あの私もちょっとこう目線の端っこで見たことある気がします。やってるよね、はいはい、ちょっと控えのね、あの皆さんの知らないちょっと、はい、あのワンシーンをね、はい、今日は再現していただきました、はい、もうただでは終わりませんね、水木のステージはね、はい、ですいつもありがとうございます、はい、前回 の、 あのエアーボーリング、エアーダーツに続いて今回あのアンチュのマネもあった ね、 ね、 ね、今回、はい、あの麦穂のモノマネも披露していただきました、ありがとうございます、はい、ということで今日は水木と一緒にお参りしました、はい、どうもありがとう、はい、ありがとうございました。リカのモノマネ、リカありがとうございます。怒られるよね、これこそ怒られるよね、面白かった、ありがとうございました、ありがとうございました、そんなこと言わないなということで、今日のイベント情報をお伝えしてきたはずなんですけどね、初ですよ、なんかあの面白ステージになっちゃいましたけども、ね、はい、はい、さあ改めてこの後のステージの、スケジュールをご紹介します、はい。